せーの、マキー。どうも、知らのシリエと、マガキと、ランバルト、イモリです。皆さん、まあ、僕のちょっと癖と言いますか、特技と言いますか、結構割と当たり前のことを結構決めた感じで言うときないですか？いや、多々ありますよ。結構病気ですよ、多分。一個前に、例えば、ランマルが説明したことを、まんま自分が、こういうことねって、みんなに説明したのを、いや、さっきそれ言ったやつやん、みたいな。自分の手柄にしてしまう。そう、自分の手柄に勝手にしてしまってるっていう。はいはいはい、まあ、ちょっと悪い癖が、ね、悪い癖があるんですけど、うん、まあ、今回でもそれって、苦笑いっていうか、ちょっと笑いが起きてるんですよ。はい、なので、今回、当たり前のことを、どれだけかっこよく言えるか選手権。非常にですね、まあ、笑いにくい動画となっております。もう本当に今から当たり前のことしか言わないんで、はみたいな空気になるんですよ。ただそれをどれだけ決めれるか、シャキーンっていうことですよ。まあ今回はお題とかないんで、フリーで、まあ、どんなシチュエーションでもいいし、まあシチュエーション説明してもいいんで、何ぞ思いついたやつからちょっとかっこよく言っていきましょう。それでは行ってきマンジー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 。では思いついた人からいきましょうか。お題だったほうが絶対終わってたと思ったけど、まあ、もしちょっとそのお題困ったらフリーで考えます。あれね、フリーでいいわ。なんか、なんかお前らのと見てちょっと作戦を立てる。なるほど、こういう感じでいいんやん、うん、はい、ちょっと一回手本みたいな。じゃあ私目からよろしいでしょうか。あ、ではイモリさんカウントします。3、3、2、2、1、1。はい。で、知ってる？車ってアクセル踏まんと進まんのよ。当たり前やな。そういう感じ。なるほど。こういう感じ。そういう感じね。つまり今回当たり前体操のかっこいい版ですね。あ、じゃあいけるかな。今のどうやった？今の俺は素晴らしい。まあまあでも当たり前やな、当たり前やなっていう。まあ入りとしてはいいんじゃないでしょうか。つまらなかったらやばいな。いや、なんでこの動画非常に笑いにくいと思う。確かに。お願いします。いや、これ当たり前と思うけど、君たち家出るとき靴履くやろ。そういうことや。まあこれは非常に、あの、俺らの中ではまあまあ早いとったっていう。これ使い方としては、全然当たり前のことをやってない人が、やってない人に対して言うことなんですよ。例えばこう、人のことを思いやるとか、そういうことが欠けたときに、お前靴出るとき、あ、靴これ多分現実世界でも同じミスをした気がする。お前らさ、家出るとき靴履くやろ。それと一緒、当たり前だよっていうのを例えとして言ったのが今さっき。じゃあそれをちなんで、まあ、さっきのチェルの人いきます。シュートを打たんとゴール早んで。そうやな。あ、こんな感じでしょ。いや、そういうことですよ。つまり笑いづらい。まあまあまあ、確かに。でも今のはちょっとまず決め顔とかちょっと足りんかったかもしれない。めちゃめちゃフェイスラインに問題あるやつから言わないで。3つ。自分の息子に言う人、うん、お前には下見たか。あ、下見ってこと？あー、息子よ。知ってんの、お前。はい、続けてシリュー。ちょっと待って。あ、じゃあ先に降りようか。はい、知識的なニュアンスでいきたいと思うんで、じゃあ行きましょう。はい。ねえ、みんな知っとる？太陽って宇宙にあるんや。的な、ね、知らない。なんか俺だけなのかな、あいつゲートだからバリに立つで。で、でもイモニーの言ったやつでやっぱりクリティカルはでも車やん。あ、車。一番最初ってやっぱね、いいね。バグ、多分ムカつくって言って、多分ね、視聴者も思っとるゲット。え、でももうちょっとカメラ目線で言ったら、もうちょっと顔が腹立つかもしれない。確かに際立ってね。え、では、はい、ここまではちょっとウォーミングアップってことで、はい、最後はちょっとお題をつけて、まあ、1人1個ぐらい、まあ、出して締めくくろうじゃないかなと思います。お題は彼女とのデート、水族館に行きました。うわー、水族館か。その帰り道の一言にしましょうか。はい。じゃあ誰から行きましょうか。ジャンケンで行きます。何行きましょうか。じゃあ勝った人から何番かで行きましょう。勝った人から、勝った人から行きましょう。勝った人から行きましょう。せーの、はい。せーの、はい。最初に受け、はい。ああ、難易度高くなるやん、これ。じゃあ1位僕で、2位イモニー、3丸、3丸で、じゃあ大鳥が上手く、やばい。はい、じゃあ行きます。じゃあそれではしゅうさん、はい、水族館の帰り道に言ったかっこいい人、3、2、1。はい。いや、今日の水族館の水槽めっちゃ大きかったね。
ちょっと違う感じ、まあ、このぐらいのレベルじゃないですか。かっこよさも大事だけどさ、ちょっとね、もうちょいひねらない感じになっちゃうかっこよさも大事だ。じゃあ、行くわ。あ、じゃあ、今言った水族館のデート後の帰り道の一言。3、2、1。いやー、水族館って魚おらんと水族館じゃないね。いかがでしょう。いや、なんかまあ、いいんだけどな、うわ、俺がよくはないから。俺がハマらんちゃうんだよ、なんか。ムカつくよ、ね。俺ちょっと先に説明入れていいですか。ああ、どうぞどうぞ。いきます。はい。これは、彼女が言った一言なんです。で、行った水族館が2回目でした。2回目。行った時の彼女が言った一言。3、2、1。え、この間よりあの魚でかくなかった？でかくなったんだよね。成長するけどね。魚だけ成長するんよ。彼女は相当真剣な顔して言ったよね。いやー、真剣。うわー、ちょっと待って。いや、今のすごいわ。いや、素晴らしい。あー、いや、相当本当にやばい。いや、この後きついぞー。やば。整いました。いやいや、整ったんやけど、かけんでるわ。説明とか言います？説明は、俺の場合は水族館の生物を特定しています。あー、特定しています。はい、じゃあ3、2、1。え、てかさ、あのタチウオさ、めっちゃタトテン帰ってさ、俺のタチウオさ最後まで言えよ。お前言えんかったよ。おい、最後まで言えよ。じゃあ、マガキさんいきます。3、2、1。てか、あのタチウオさ、めっちゃたっとったやん。やったらさ、俺のタチウオもさ、君の水槽に入れちゃう。いや、おもろいぞ。終了。水槽に入れちゃう。入れちゃう。もうこの辺にハートがいっぱいあった。あったな。まあ、今回、まあ、当たり前のことをどれだけかっこよく言えるか。まあ、最後ね、ちょっと路線変更してしまった部分がちょっとあるんですけど、まあ、非常にね、まあ、やってみて、確かに当たり前やなって。一番のピークは最初やった。まあ、結果、不意に出る当たり前のことをかっこよく言うのが面白いっていうことが、わかりました。検証結果ですね。検証結果です、これは。はい。まあ、みたいな感じで、まあ、まあ、お後がよろしいと思った方は、ぜひ、チャンネル登録の方、よろしくお願いします。お願いします。皆さんもやってみてください。バイバイ。バイバーイ。